これ何？おにぎりどうぞ。おにぎりどうぞ。美味しそうでしょ。こっち見て。どうぞ。はいはいはい。むちゃん結婚してください。まあいいで。むちゃんいつも出て乗れるでしょ。乗れないね。乗れないの？あ、ごめん。むちゃんごめん。ごめんね。ぶつかっちゃった。気になるね。他にどんなおかずありますかって。あ、だし巻き明太だ、無事。どれがいい？あ、くしゃみした。くしゃみ出たの？大丈夫？いいね。かわいいね。どれが美味しそう？何？野沢菜がいいの？違う？だし巻き明太がいいの？